アロハ、ハイナオジャパンニュースアップデートへようこそ。松本裕太です。この番組はハワイのローカルテレビ局ハワイニュースナウのオフィシャルコンテンツ。ハワイより最新の気になるニュースを日本語でお届けします。ホノルルのクリスマスの風物詩、ホノルルシティライツ。市は月曜日、今年のクリスマスツリーのためのパインツリーを伐採しました。カイルアにあったこの大きなパインツリーは住民によって寄付されました。このツリーは伐採された後、市の職員によりブレイズデルセンターに運ばれ、刈り込み作業を経てホノルル市庁舎ホノルルハレに設置されました。ホノルルシティライツのオープニングセレモニーは12月3日午後6時に行われます。ホノルル市庁舎ホノルルハレの改修が提案されています。カリフォルニア、スパニッシュ建築とイタリア、フィレンツェの宮殿を模した中庭を持つホノルルハレは築93年。この優雅さの裏では安全、機能、快適性を保つために様々な努力が行われてきました。建物内の配管や空調は全て古くからのもので、市長によると応急処置を重ねてきたが、もうこれ以上は難しいとのことです。ホノルルハレの改装期間は5年半、費用は1億ドルが見積もられています。次期州知事となるジョシュ・グリーン氏は当選3日後の先週金曜日、日本へ向かいました。観光産業の振興を目的に、日本の政府関係者や旅行業界の幹部との会談が目的です。グリーン氏は、日本はハワイと深いつながりを持つ重要な国際的パートナーであり、私たちはそのつながりを強化することを楽しみにしていますと述べました。次期州知事のジョシュ・グリーン氏が掲げる政策案についてのトピックスです。グリーン氏が検討しているのは、観光客から一律の料金を徴収する案です。これは環境問題や公園整備など数億ドルの財源を確保することが目的で、当選翌日のハワイニュースナウのインタビューの際も、全ての観光客から50ドルを徴収したいと話しました。しかし、これには懐疑的な人も多く、この案が実現するかは不明です。プラスチック汚染の流れを変えることを目的とした廃棄物ゼロのあのお店が西オアフにもオープンしました。ゴミを出さない、持続可能なライフスタイルをコンセプトにしたお店、キープイットシンプルは、先週土曜日、カイムキとワイキキ店に次ぎ、カポレイのショッピングセンターカマカナアリーに3店舗目をオープンしました。このお店で特徴的なのは、販売されている洗濯用洗剤、ボディーソープ、ハンドソープなどを客が持参した容器に入れて持ち帰る販売スタイルです。2年前にオープンしたカイムキ店では、容器2万本以上の洗剤が販売されました。こちらのキープイットシンプルは量り売りをしているので、皆さんもハワイ滞在中、必要な分だけ購入して楽しんでみてはいかがでしょうか。以上、11月15日ハイナオジャパンニュースアップデート、松本裕太がお届けしました。アロハ、ハイナオジャパン YouTube チャンネルをご覧いただきありがとうございます。ハイナオジャパンニュースアップデートでは、毎週日本の水曜日と土曜日に、ここハワイからローカルニュースを配信しています。より深くハワイを知れ、さらにハワイを好きになっていただけると思いますので、よろしければチャンネル登録もお願いします。それではまた次回、アロハ。